道でございます。名阪、名古屋の名と大阪の坂を取って名阪、文字通りにつなぐ道路でありますが、このだけ持ってきました。これをくぐってぐわーっと左にカーブしてぐわーっとカーブして、でなんか緑の橋のさらに上の青い橋を右から渡ってきて、で駅へ到着と。めんどくさいですね。ここから直接ホームへは行けません。ご利用くださいましてありがとうございました。まもなく新安城です。この先、東岡崎、豊橋方面ご利用のお客様、お理解です。5番線、6番線ホームでお待ちください。ご利用の電車、急行で参りましたが、新安城から先、準急に変わります。新安城を出ますと、次は西尾線、南安城に停まります。お出口、右側に変わります。ドアから手や肘を離してお待ちください。ご利用電車は西尾方面準急平吉台行きです。東岡崎豊橋方面にはありませんので、お乗り間違いなさいませんようご注意ください。